料理初心者の宗像くんが時短やヘルシーをテーマにしたイケてる料理に挑戦。イケメシ。今日料理を教えてくれる先生はエルマール総料理長の松岡シェフです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では早速今日のイケメシはこちらです。フランス菓子を簡単に、タルトタタン風ホットケーキ。材料です。リンゴ、バター、ホットケーキミックスなどご覧の材料をご用意ください。はい、ではまずリンゴからやっていきましょう。まずリンゴの皮を剥いてください。はい、こう持ち方はこうで大丈夫ですか？リンゴの皮剥き初挑戦の宗像くん、ちょっと危なっかしいけど大丈夫かな？ゆっくりでいいので丁寧に剥いていこう。え、これみんな普通にやってるのすごくないですか？うん、普通にできるもんね。お母さんとかも。お母さんね。ようやくお母さんの凄さに気づいたね。剥いたリンゴは芯を取り除き薄切りにしていこう。はい、リンゴが切り終わりました。次は、ホットケーキミックス粉をこれ合わせていきましょう。はい、ボウルに牛乳、卵を入れよう。ホットケーキミックスはダマにならないように 2,3 回に分けて入れていくよ。この後よくかき混ぜれば生地の準備は OK。 ここで今日のイケメシポイント。このフライパン一つでタルトタタン風を仕上げていきます。全部キャラメルも作って、リンゴも煮て、で、タルトの代わりに今日はホットケーキのミックスをこれで作りますので頑張りましょう。はい、砂糖が溶けて濃い飴色になるまで火を入れていくよ。ここからが勝負どころになります。真っ黒に焦がすと苦味が強いよね。はい、だから大人の味のビターでいくか、それともお茶葉のスイートタイプで。スイートで。スイートですか。はい、わかりました。すいません。濃い飴色になったら水を加えよう。この時熱い砂糖が跳ねるから火傷には気をつけてね。ここにバターを加えよう。バターが溶けたらスライスしたリンゴを加えてね。リンゴがしんなりして飴色になるまで蓋をしておよそ5分煮込みます。ちょうどいいぐらいにリンゴがなんか畳むぐらいになってきたね。ホットケーキミックスをリンゴの上にかけていくよ。あとは蓋をして弱火でおよそ10分。生地に火が通ったらお皿にひっくり返して盛り付ければ完成です。フライパン一つで作るタルトタタン風ホットケーキ、さあ召し上がれ。いただきます。生地がふわふわで、このキャラメルも苦くなりすぎてなくて、リンゴの甘さと合って美味しいです。そうですね、本当に生地ふわふわって上がって、なおかつ宗像くん好みのリンゴのキャラメルで、素晴らしい出来合いだと思います。